皆様、お待たせいたしました。あの、堀田ディレクターのオリジナルソングが、なんと、全然いいねはなかったんですけども、再生回数もそんなにいってないんですけれども、あの、堀田ディレクターのあの名曲が、オリジナルソングが、なんと、公開されることが決定いたしました。ついに見れる、ついに放送されます。見たかったでしょ？見たかった人いるでしょ？一人か二人ぐらいは。さあ、それでは、堀田ディレクターが歌ったオリジナルソングを今からご覧いただきましょう。どうぞのお詫びの歌っていう歌なんですけど声をかけたいけど絞り出しても勇気はない。名前だけでも聞きたい。でしたでしょうか。堀田ディレクターのオリジナルソングいかがだったでしょうか。もう本当に涙が出るほど彼の思いが伝わってくる素敵な歌でしたね。ちょっと恥ずかしめに歌ってる感じもまあまあもうたまらないですね。どんな気分ですか。いやもう終わったことですから、ね、終わった恋の悲しい思い出は忘れますということでまあまあそういうわけで、やっと公開できましたので、皆様お楽しみいただけましたでしょうか。ぜひ、堀田ディレクターのライブに行かれるという方は、ぜひぜひ、あれを歌ってくれた一言、どうぞ、どうぞお伝えください。ありがとうございました。名曲。